おいらの分も働いてね。はい、お断りします。お前ならできる。え、今ディオニソスとエルムの声が。正義の心は誰にも決まれぬだ。いいぞやみんな成長したね。師匠冥利に尽きるにゃ。行くわよ。わしらが揃えば無敵にゃ。やっぱ定番のストロベリーだよね。働いてください。オーケー。おいらの分も働いてね。ー。はい、お断りします。流れ玉。少しは手伝ってください。ガティ、グラビトン、ルーラー。神が相手でも神官足が下す。正義の心は誰にも決まれぬみんな成長したね。師匠冥利に尽きるにゃ。行くわよ。わしらが揃えば無敵にゃ。無限につながる三角、それが星の力だから。聞いてる神様。それがアーシの下す裁きってわけ。ダッシャシャだ。オーケー。おいらの分も働いてね。はい、お断りします。始めましょうか。お祭りに遅れないようにね。ここまでとは。これで大丈夫よ。まだまだ。光の力よ、はじけろエニグマイリュージョン。みんな成長したね。師匠冥利に尽き